ワンピースキャラを30秒で紹介しまーす。今回紹介するのは、ジーザス・バージェスです。バージェスは、黒ひげ海賊団の10人の巨漢船長の一人で、一番戦船長兼操舵手を務める男です。好戦的で腕っぷしの強さには圧倒的な自信を持っていて、家一軒を持ち上げる怪力と、コロシアムの壁に穴を開けるほどの衝撃波を放つことができる剛腕を誇っています。ドレスローザではサボと戦い敗北しますが、革命軍総本部を突き止め、仲間と襲撃し崩壊させます。武装色、見聞色の覇気を習得していて、2000万ベリーの賞金首です。ちなみに異名はチャンピオンです。